桜の開花とともに開幕した祭典は、各地で魅力あふれる四季のイベントが次々に始まりました。もう一歩踏み込んで具体的なテーマに沿って少しお話し合いをしてみよう。田島空港の開港に合わせて、開港前日の5月17日、豊岡市でコミューター航空の役割や田島空港の将来を考える国際シンポジウムが開かれました。安全快適であること、便数が多いこと、便利であること、それとシンポジウムに出席した外国の航空会社の代表らは、コミューター航空機の安全を強調し、また田島空港の運営については地域の人たちの協力が必要であると訴えました。車より飛行機が400倍安全だと言われております。また田島空港の開港で空港を利用した地域の振興が新たな課題となります。田島と大阪を結ぶ新しい航空路の開設は、田島が全国の航空網とネットワークで結ばれることになり、新空港開港の重要性が改めてアピールされました。55便というところまでばらつきがあります。田島に生息しているコウノトリをさらに増やして大空へ返すためにはどうすればよいかを話し合うコウノトリ未来国際会議が、秋篠宮様をお迎えして6月豊岡市で開かれました。会議に出席された宮様は、コウノトリの保護増殖センターを視察されました。会議の会場では、人工飼育の苦労話などが披露されて、出席者を感動させました。これはもう本当に感動でしたね。一緒に仲間と一緒に見てたんですけど、保護増殖センターの努力が実って、センターのコウノトリは今では40羽になっていますが、これからもヒナの誕生が望まれています。寂しいことに、私たちの世代は誰一人として見た人はいません。私は見たい、元気に羽ばたくコウノトリの姿を。最後に、もっとコウノトリを増やして大空に羽ばたかせようというメッセージが読み上げられ、みんなで努力していくことを誓い合いました。白砂青松の竹の海岸で5月北前船の町の集いがありました。北前館には竹野町の旧家に伝わる北前船に関する資料が数多く展示されています。色鮮やかな引き札、実物の6分の1の大きさの北前船の模型です。日本海の荒海を乗り切った海の男たちのたくましさが忍ばれます。材料の方はどんなものが入っているのか、今担当の方が大釜で作る北前鍋は名物の一つです。北前鍋入れていらっしゃいますもの、びっくりするほどたくさんなものが入っております。今年は去年ではこちらの方に日本海交易の主役北前船は、立ち寄った沿岸各地の文化と産業の発展に大きく貢献しました。緑豊かな山々に囲まれた三方町で6月残酷マラソンと名付けたイベントがありました。マラソンコースの中で最も高いところは海抜858メートル、スタート地点よりも700メートルも高く、最も急な上り坂は勾配15度、下りは20度を超えるという起伏の激しいコースです。選手の中には残酷を通り越えて地獄マラソンという人もあるほどの厳しいマラソンです。残酷マラソンには女性100人を含め1000人の選手が参加し、心臓破りの坂道が続くコースで健脚を競います。
レースはほとんどの人が全長23キロのコースを制限時間の4時間以内でゴールインしました。ドラマ夢千代日記の舞台となった温泉町で5月全国日本酒祭りが開かれました。カメラでお座りの方みんな、超一流の当時さん。温泉町は酒造り職人田島当時のふるさとで、田島からは毎年200人を超える当時が西日本各地の酒どころで活躍しています。ではないかと思っております。そこそこのメーカー祭りでは酒造りの体験談の発表や後継者対策など活発な意見交換がありました。その企業の繁栄存続というのにはかなり重きを置いておるようです。酒は生き物で日本文化そのものと言われ、今は酔う酒から味わう酒へ移り変わろうとしています。酒造りは当時が長年の経験で培った五感を研ぎ澄まして育て上げる真剣勝負です。日本酒の在り方を改めて見直し、田島当時の技術の向上を目指す日本酒祭りです。落差98メートルの兵庫県内で最も大きな滝、天滝のある大谷町で6月全国滝サミットが開かれました。自然に恵まれた大谷町でのサミットでは、自然環境の大切さを再認識するとともに、全国滝百選の一つに選ばれ、田島を代表する天滝が全国にアピールされました。神を崇め、そしてそれを生かした人間と町の再生について、サミットには全国から有名な滝のある市町村の代表たちが顔を揃えました。楽しみだけに滝だとか木だとかいじくり回すわけです。こういうことは絶対にあってはならない。会議では滝を生かして地域の活性化を図るとともに、観光開発の在り方やそれに伴う環境保全の対策をどうするかなどについて活発な討論が繰り広げられました。まだ汗をかいて登る滝です。私たちはまず緑を大切にすること、これが滝の命を守ることなんだ。豊かな緑は滝の命の源だというふうに私はそう平素考えるわけなんです。銀山の町生野町では4月29日銀の工房展が開幕しました。佐渡の金山、生野の銀山として知られる鉱山の町生野町は、銀山とともに歩んできました。この生野銀山は昭和48年に廃校となり、今では史跡生野銀山として生まれ変わり、校内は昔の様子が電気仕掛けの人形で再現されて人目を引いています。会場に展示された1億円相当の銀のインゴットは目を見張るほどの見事さです。このほか銀のブローチやネックレスの製作実演をはじめ、銀細工の手作り教室も開かれました。この銀の工房展は11月までの会期中に特別招待の金さん銀さんをはじめ大勢の人たちでにぎわいました。全国的に厳しい暑さとなった夏、田島でも豊岡で最高気温が38度3分となる猛暑でした。日本海に注ぐ丸山川河口の城崎町で7月丸山川レガッタが開かれました。レースには全国から169のクルーが参加し、選手たちは暑さの中で汗びっしょりになって水しぶきを上げながら力強いオールさばきを見せていました。
丸山川河口は流れが緩やかで出がったには最適のコースと言われていて、城崎町では丸山川をボートレースのメッカにを合言葉に、国際レースのできる A 級コースの認定を目指しています。決勝レースは全日本クラスのクルー同士の顔合わせとなり、迫力のあるレースが続きました。浜坂町の未来の水族館マリンポーチは立体映像で海中散歩を楽しむことができ、300匹ほどの魚がスイスイ泳ぐ水族館は外の暑さを忘れさせてくれます。イシダイ、メバルなどが泳ぐ水槽はふれあい水槽と呼ばれ、直接魚に手で餌を与えることができる自慢のものです。このマリンポーチで8月、小学生のための水中生物の勉強会が開かれました。教室での学習の後は海に入っての実習です。子どもたちは魚や貝、それに海藻などの生態を肌で感じ取り、海の美しさと自然保護の大切さを学び取りました。これが一番よく見かけた。美しい自然を守り、人と自然の触れ合いを深める第36回自然公園大会が7月、常陸宮様ご夫妻をお迎えして日高町の神鍋高原で開かれました。自席にお戻りください。本日第36回自然公園大会が緑豊かなここ日高町神鍋高原において、全国から自然を愛する多くの皆さんを迎えて開催されることを大変嬉しく思います。森の生き物の力強さを体いっぱいで表現する小学生の創作ダンスです。大会では国民共有の財産である自然公園の美しさを次の世代に引き継ぐことが我々の使命であることを強く感じさせました。カバンの町豊岡市で7月から8月にかけて豊岡世界のカバン博94 in 兵庫が開かれ、イタリア、フランスをはじめ38カ国から素晴らしい数々のカバンが出品されました。国際カバン都市の創造をテーマにしたこのイベントは、豊岡カバンを世界に広めるため国際的に視野に立ったデザインを開発し、21世紀に向けたカバンの産地としての条件を整えようという狙いで開かれました。期間中には国際バッグデザインフェア豊岡94も開かれ、カバンの過去、現在、未来を見つめながらカバン産業の一層の発展を目指した豊岡世界のカバン博です。神戸商科大学学長の三木真一様です。それでは三木環境庁から星空の街に選定されている八日町では、8月星空の街、青空の街全国大会が開かれました。変えられないという大変保守的なという言えば格好はまだいい方ですが、惰性や感性でなんとなく生きて、田島の美しい空を全国に紹介するとともに環境を守ることの大切さを訴えるこの大会は、全国の星空と青空の美しい街の代表が交流するシンポジウムです。遠くを見るということにつながる、遠くを見るということは何につながるかと言いますと、昔を見るということにつながる。星空、青空からのメッセージをテーマにしたパネルディスカッションでは、出席した天文台の大長らが田島の空の美しさを守ることが大切ですと強調していました。人間は偏ったエゴを中心になりやすく、現実の環境の状態を、八日町は星や宇宙への親しみを深めてもらおうと、
2台の天体望遠鏡を備え付けた天文館バルーン8日を建設するなど地球環境の保護に力を入れ全国から注目されています。昭和59年からニュージーランドの学生をホームステイで受け入れ交流を深めている日高町で8月から9月にかけてニュージーランドフェスティバルが開かれました。会場にはニュージーランドの珍しい動物モアをはじめ民芸品も展示されニュージーランドの文化や歴史が紹介されました。ニュージーランドの高校生による本場マオリの踊りを目の当たりにして会場を訪れた人たちは楽しみながらニュージーランドへの理解を深めていました。15歳から35歳までの若いチェリストが腕を競う全日本ビバホールチェロコンクールが矢部町でありました。7月24日の本選には予選を通過した6人が日本では初めてというチェロだけのコンクールに臨みました。将来性豊かな若いチェリストを見出して育てることを目指すこのコンクールで文化の町矢部町の名がクローズアップされました。ありがとうございました。次に審査委員長の方から